父は町の名物男だった。ヤスが父親になるんじゃぎ日本も平和になったよ。ちゃんみんなはこう言った。トンビが鷹を産んだ。美佐子、お母さんが何で亡くなったんか何も知らんと。僕のお母さんどんな事故じゃったん。もう通用せんよ。ごまかしは。お母さんはお父さんを助けて死んだんじゃ。親父が死ればよかったんじゃ。お母さんの代わりに一人で。時代を超えてつながる家族の愛と絆。アキラはみんなの子じゃけえの。お前一人ならこんな腐れ毛のに作ったとこじゃ。山あり谷ありの方が人生の景色は綺麗なのよ。みんなの温かい手で彼は大人になった。父に僕はまだありがとうを言えていない。